注目の一番人気7番サイレンススズカ。人気と実力を兼ね備えた私一押しの馬娘ですね。芝のコースで力を十分発揮できそうですね。中距離戦に自信のある馬娘が集まったこのレース、素晴らしい展開になること間違いなしでしょう。3番人気はこの子です。10番、2番人気を紹介しましょう。トリプルティアラの馬娘ダイワスカーレット、威風堂々とスタートを待つのはこの馬娘。1番人気サイレンス鈴鹿、気合い十分、いい顔してますね。各馬娘ゲートに入って体勢整いました。スタートです。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。先行争いはダイワスカーレット、動くかサイレンス鈴鹿、期待通りの結果を出せるか。1番人気サイレンス鈴鹿、先頭集団を見ていきましょう。花を奪っていったのはダイワスカーレット、動くか並んでくる、動くダイワスカーレット、2人の競り合いは続いている。2人がレースを作りそうですね。1コーナーから、そして2コーナーへ向かっていきます。先頭はダイワスカーレット、単身で飛ばしていきます。2番手の位置で先頭を伺うのは動くか。3番手には6番、4番手サイレンス鈴鹿、5番手に5番、その後3番、それを見るように2番ライスシャワー、並びかけてきた後から10番、三馬審査4番、後方2番手に9番、最後方12番、向こう上面に入って先頭からしんがりまでおよそ13馬身、ダイワスカーレット快調に飛ばしていきます。ここで先頭は動くか。ダイワスカーレット並びかけてきた3番手、6番、4番手にはサイレンス鈴鹿、5番手には5番、2馬身、3馬身開いて2番、すぐに続いてライスシャワー、内から行く3番、10番、外から行く2馬身差4番、1馬身離れて9番、12番、最後方からという体勢であります。動くか、先頭を進みますが、これは正解でしょうか。動くか、彼女の客室には合っていますね。先頭は以前動くか、1馬身リード、続いてダイワスカーレット、そしてその後ろから行くのは6番、そしてサイレンス鈴鹿、外には10番、その内並んで5番。第4コーナーを進んで直線へ向かう。馬娘たちがどう動くか目が離せません。まだ先頭は動かない。これは直線勝負になるか。サイレンス鈴鹿前を狙っているぞ。サイレンス鈴鹿外で足を溜めています。じりじり詰めるサイレンス鈴鹿、映像まで400点。最終コーナー、最初に立ち上がったのはサイレンス鈴鹿。やっと見えた。スピードに向こう側、静かでどこまでも綺麗な私が見たかったもの。サイレンス鈴鹿突き放す。ダイワスカーレット追いつかる。サイレンス鈴鹿強い、強すぎる、完全に抜け出した。200を通過、リードを開いていく。サイレンス鈴鹿逃げる。サイレンス鈴鹿、サイレンス鈴鹿強い走りだ。このレースの主役は間違いなくこの子でした。1着はサイレンス鈴鹿。第3レースを勝ち取り、文句なしの折り返しとなりました。2着はダイワスカーレット、3着に入ったのは12番、